ということで始まりました、あやとチャンネルです。はい、ということで本日もね、はい、こちら、はい、これバイタスさんのクレアルカリ、もうこれ飲まないと筋トレできないよ、これ。はい、今日はね、ベンチプレスやっていくんですけど、これちょっと飲んで、筋トレするとすごくね、パワーの向上をね、する効果ありますので、ぜひ皆さん僕のリンクから買ってね、僕のお金入れてください、お願いします。で、ドリンクなんですけども、本日はネイチャーカンさんのパンプパワー、アセロラージ、ネイチャーカンさんの、マルトデキストリン、アンビークさんのクレアチン、いっぱい入ってます。皆さんね、ネイチャー館もね、年末年始セール60、最大 60% オフのね、セールやってますのでね、ぜひ皆さん買ってみてください。じゃあこれ飲んでいきます。あー、うまい。うまくないわ、別に。別にうまくないわ。はい、ということで本日もね、パワーフィットスタジオゼロということで、お送りさせていただきますので、吉田さん、すみません、本日もお邪魔します。お願いします。すいません。で、今日なんですけども、全日本のベンチ2月の21日にあって、本日が2月の6土曜日、あと2週間後、はい、2週間後に迫ってきました。なので本日は、重いメニューやりつつ、ちょっと最後の方にね、ベンチプレスのちょっとテクニック、コツなんかをね、ちょっと紹介していけたらなというふうに思いますので、途中で動画を離脱するみたいなね、あのアホな行為はやめて、最後までぜひ皆さん見てみてください。じゃあちょっとやっていきます。で、今日は、175キロ、2秒止めした後にちょっと重量落として、レップセットやっていきます。で、最後に、コツ紹介していきますので、じゃあやっていきましょう。70キロです。はい、この赤いね、プレートが25キロあるので、これが2枚50キロで、この棒が20キロあるので、合計で70キロになります。次が120、70キロに25、25、50が足されて、次が155、いきます。155やって、調子が悪くなければ175行くんですけど、ちょっと調子微妙だったら165以下挟んでやっていこうかなと思います。
え、はい、ということで 145×3 2秒止め終わりました。ここら辺は安定してできるんだけど、175がね、重い、マジで重かった。まあトレーニング4日目なんで、まあこんなもんかなとは、思っております。なんでこの後ちょっとね、ベンチプレスのちょっとね、皆さんテクニックをご紹介しようというふうに思います。じゃあ行きます。はい、じゃあということでね、ベンチプレスのコツ一つ目、皆さんね、ブリッジを高くする方法知りたいでしょ。簡単に教えます。なんかよくブリッジを高くしようとして腰反る人がいるんですけど、腰反っても胸椎自体は立っていなくて、結局お尻を上げて内傷している状態になっているので、やってほしい内容としては、下顎とこの胸を近づけてあげる、こんなイメージ。ちょっと横になってやってみます。ここから自分の下顎、この下顎に対して胸を近づけていくように胸を立てていく、こういうイメージ、こういうイメージ、ここの距離を潰す、潰してずーっと行ってあげて、お尻を落とすと、ここの距離が縮まることによって胸が立ちやすくなる、簡単に言うと。で、この状態崩さないようにバッて取ってやってあげると胸椎は立ちやすくなるよっていう。これ1個目、肩甲骨の、土台の上にシャフトを、下ろしてあげる。でこれ何言ってるかっていうと、ベンチプレスみんな例えば60キロ、100キロ、140キロって、まあ、重量を持つと思うんですけど、毎回レップするたびに落とす場所が変わってしまうと、すごくブレやすくなって重さが、上げにくくなってくるので、毎回統一項目として肩甲骨の上にシャフトを誘導するような、イメージで、ベンチプレスをしてみてください。なのでベンチプレス、違うか、なので肩甲骨が上にある場合はシャフトも若干上側に下ろすし、肩甲骨を下に下ろせてる場合に関しては、下側に若干振ってあげるようなイメージ。じゃあ今からちょっとだけやります。さっきと同じように下顎と胸を近づけてあげて、グーそしたら肩甲骨が一緒に下に落としてある状態を作ったら、このラックアップと同時に肩甲骨の上に置きます。そしたらこの延長上に落とす、落とす、落とす、で上げる、でやってあげるとすごく安定をするので、意識をしてほしいなと。でこれがもし肩甲骨じゃないところに降りてるとこんな感じ、前腕が絶対傾くはずなんですよ。逆にこっち側前腕がこうやって、ね、前に寝ちゃう。なので必ず床と垂直になるイメージで、で最後3つ目ですね。シャフトをね持つ時の、位置です。これはねいろんなやり方があるのですごく取り扱うの難しいところではあるんですけど、統一項目としてあるのはですね、まずやっぱ骨に乗っけてあげることがすごく大事になってきます。で骨に乗っけてあげることによって、体全体に重さが乗っかってくれるので、高重量を持てるような状態に、なります。で逆に骨に乗っかってないポジションを乗っけてしまうと皮膚が引っ張られたりとかね、関節にすごい負担かかっちゃって、痛めやすい状態になってしまいます。はい、なのでちょっと一旦ねまず骨に乗っけてある状態にいきましょう。これは今骨に乗ってる状態でも、これが骨に乗ってないとこんな感じ、痛いもん。俺もこれすでに逆に立てすぎ、これはこれで肩がガバッて上がってしまうのですごく危ないよと。なんでまずこう乗っかってた時に骨に乗っかる感覚をグッグッグッと掴んであげて、そしたらそのままさっき言ったポジションで、さあ、皆さんねちょっと今日やった内容を振り返ってベンチプレスやってみてください。それじゃあまた次の動画でお会いしましょう。さよなら。あ、みんな
バイダスのクレルカリンとかセールで買ってね。買ってくれないと俺バイダスからあの首にされちゃうから、みんなよろしくね。あとみんなネイチャーカーも1月8日まで年末年始のセール 60% オフ、最大 60% オフセールやってるので買ってね。じゃあね、あ、ビートも買ってね。いい感じで汗かいてるね。やばいっす。これどう？めちゃめちゃきます。でも憧れのナスケと一緒のことやってるよ。ナスケさんと一緒のことですか？うん。最高っす。なんだこのクソガキ。けど、うん。まあ、これあげれたの来る前に1週間前にバイタスのクレアルカリ飲みました。うわー、やばー。皆さん今セール中なんで皆さん買ってみてください。